で、これで言っててます。赤いと書いててます。で、もし OB の人が来られたら3列目座ってって言って、そうじゃなかったら2列目です。俺もこの辺の自己紹介です。それでは第12回の夢顧問で開催させていただきます。本日開催させていただくのは工学研究科機械系専攻修士1年の長野と申します。本日はよろしくお願いします。まず最初に夢顧問の実行委員会のメンバーを紹介します。一番左が嵐さんという方で、この方は今社会人になっているので、実質僕と加納さんの2人で、今回開催させていただいていますので、加納さん1回1分ぐらいでご紹介お願いします。これをスタートされた張本人です。で、府立大学ではもう1970年、今からもう40年前の、工学部、電子工学科を卒業して、でその当時の武石電機、今の大物に入って、で10年前に、定年までずっと新商品、新規事業ばっかりやってきた人間です。ということで皆さん、夢を語り合いましょう。よろしくお願いします。あとで今回から僕のお手伝いしていただくミキ君です。よろしくお願いします。現代システム科のマネジメント学部2年です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。で、まず最初に僕から夢顧問の概要説明と今回のプレゼンター紹介と本日のタイムテーブルの3点を簡単に説明していただきまして、その後に2人にバトンタッチしたいと思います。で、最初に概要説明です。夢コモンズっていうのは夢とコモンズっていう夢、皆さんの知っている夢っていう言葉とコモンズっていう共通のとか通常のっていう言葉を合わせた造語になっています。こういう形でタイトルを付けさせていただきました。で、実際一言で言うと、大学生と卒業生との間の世代間交流会というものを目指しています。例えば卒業後のビジョンが見えないとか、どんな先輩がいるのかわからないといった人たちのためのニーズに応えたいなと私たちは考えています。で、夢っていうものはすごい漠然としたキーワードで、こういうことを一人で考えようとするとゴールが見えないだとかすごい難しくてどうしたらいいかわからないと思うんですけども、この場では、参加者が一人で考えるんではなくて、自分と同じ大学で同じ環境で生活している在校生のスピーカーがどういうふうに考えて今まで夢にアプローチしているのかとか、卒業生のスピーカーがこの大学卒業した後にどのように社会に働いているのかっていうのを考える中で自分の夢をもっと具体化していければなっていうのがコンセプトになっています。また、もう一つの側面として同窓会という側面もあります。現在大阪府立大学である同窓会というのは60代とか70代の現役が終わった人たちが集まるような場として成り立っているんですけども、そうではなくて僕たちのような現役の学生と30代40代のような第一線で活躍している人たちが交流できるような形の2番目の同窓会みたいな形のものを作りたいという考え方もあります。それでは、今回プレゼンターさせていただく在校生と卒業生のスピーカーの方、1分ずつぐらいで自己紹介をお願いします。まず、石尾さんお願いします。株式会社チェリッシュの石尾千恵と申します。今日はよろしくお願いします。卒業生と言いましても、私はナンバーパークスにある大阪府内の社会人大学に2011年に修了したんですけれども、その縁で呼んでいただいたんですけども、この話をいただいたときに、優秀な学生さんたちに私が話すことなんてないのになと思ったんですけど、加納さんが熱心に誘っていただきまして、今日は、私がやってきたことというか、そういうのをちょっと聞いて、皆さんが卒業後に楽しい人生設計をするヒントになればいいかなと思ってきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。工学研究科修士1年の今大学
大学院、大阪府立大学院大学してます松原と申します。今日は長野さんにご紹介いただいてやってきたので、ちょっとまだどんな内容かイメージはついてないんですけど、僕の夢とかいろいろプレゼンさせていただいて、いろいろ深い話ができたなと思ってます。よろしくお願いします。それでは、今回のタイムテーブルを説明させていただきます。僕はこれ今終わったのが概要説明と卒業生の紹介です。あと在校生のスピーカーによるプレゼント、クロストークを行います。でシート記入と休憩した後、もう一回卒業生のスピーカーによるスピーチとクロストークをして、最後にシート記入手渡しした後に片付けして懇親会という流れになっています。でシート記入なんですけども、こういうシートがあります。で例えば長野僕が、引いた人でプレゼンター、例えばミリ君だとすると、僕がこうやって書いた後に、ルールが一つありまして、名刺を渡すように敬意を込めて手渡しで渡してもらいたいというルールが一回ちょっとデモンストレートするんで見てください。今日はありがとうございました。ありがとうございます。こんな風に渡すっていう謎の決まりがあるんで、これだけお願いします。で、最後なんですけども、お願いです。夢を共有する場として使ってください。コンセプト通りにこの場をせっかくの機会なので使っていただきたいというのが1点です。で、もう一つクロストークの積極的な意見交換を求めています。で、これ結局は質疑応答なんですよ。なんでそういう名前にしてないかというと、学会発表みたいな堅苦しい人を指すような、応援するような場にしたくないっていう意見があって、名前をあえてクロストークにさせていただきます。僕が一応ファシリテーターとして人を当てたりとかするんですけども、僕の自分を待たずに普通に意見が言いたかったら全然言ってもらって結構です。最後に当事者意識を持って頑張ってくださいということで、土曜日の秘書の時間をせっかく使ってきていただいているので、何か絵で書いてもらえたらなと思います。では最後に、皆さんの自己紹介を、30秒ほどで全員してもらってから、バトンタッチしようと思います。じゃあ OB のOB からできそうな人できそうな人かな。はじめまして、2015年に理学部研究科を卒業しました岡本圭介と申します。で、大学院では科学を専攻してまして、その後IT のベンチャー企業に入ったんですけれども、あんまり楽しくなかったので、休暇休日辞めてしまいまして、今は部署としてハローワークに頑張っております。で、で、最近結婚もいたしまして、今25年結婚をしまして、今日は嫁も大生ではないんですけれども、こういう場に興味があるところで呼びましたので、呼びました。こんな感じで岡本です。お願いします。次お嫁さんも。はじめまして、私、不大生じゃないんですが、こういうのがあるっていうふうにで一緒に行こうって言っていただいたので、させていただきました。岡本葵と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。岡本君と同じ学年で、2015年に大学院を卒業しまして、誓っております。今、北九州の会社で働いてまして、たまたまこの週末、土日に大阪用がありまして、来まして、たまに、長野君が後輩の長野君がやっているイベントということで、ちょっと茶化しに行こうということで、お邪魔させていただきました。茶化してください。ぜひ、すごく、学部とか学科とかの垣根を越えて、そういう世代を越えて話せるというところですごいいい会だと思うので、ぜひ発展していただきたいなと思いまして、よろしくお願いします。よろしくお願いします。私は1976年工学部電子工学科で78年に修士でまして、その後パナソニックに勤めてました。2011年の1年今日ちょっと早めに辞めまして、その後実は関西大学で産学連携の仕事を4年ほどしておったんですけども、縁がありまして、この去年の10月からですね、卒業性質ということで同窓会関係ですね、そういうお世話をするそんな仕事はA1 棟の1階の隅っこ広報のところにおりますので、また加納さんと同じところですね、また何か言ったら遊行と申します。大阪府立大学生命環境科学部、科
科学研究科、M2 の、留学生です。M1。もうすぐ M2 になります。なるほど。今日は一日よろしくお願いします。お願いします。理学系研究科修士1年の島谷と申します。今日初めてこの夢本番に参加するので、いろいろ皆さんからいい刺激をもらえたらいいなと思います。よろしくお願いします。お願いします。工学研究科 M1 の山口です。ここに来るのは結構久しぶりなんですけど、今日も楽しみに来たのでよろしくお願いします。応用科学専攻 MX の寺部と申します。今日は佐古さんに2時間ぐらい前に使われて来てきました。あんまり何をするのかよく分かってないんですけど、なんか概要を聞いてすごいいいなと思いました。2回目です。ミリと申します。よろしくお願いいたします。学部でやってるのは OPL4.3.11 という防災と復興支援のサークルでございます。よろしくお願いします。工学研究会の原田真と申します。私も進路とかいろいろやりたいことやるべきこととかフラフラしていて、今日はいろんないい刺激とか有意義な時間になればいいなと思っているのでよろしくお願いします。工学研究科 M2 の佐古と申します。僕は来年から就職で IT 系のベンチャー企業に入るんですけど、その話を聞いたんで、ちょっと言いづらいなと思うんですけど、なんていう会社？オロっていう会社なんですけど。ああ、いいですね。ほんまですか？またお話します。はい、またお願いします。よろしくお願いします。丸尾と申します。自分の常識の範囲をいかに広げられるかっていうのをすごく大切にしていて、難しいです。自分の知らない知識をいかに自分の常識にできるのかっていうところをまだ聞いてください。お願いします。工学研究科 B さんの森岡と申します。初めてなんですけど、良い刺激をいただけたらお願いします。最後の私最後のですね。工学研究科を2014年に卒業して社会人2年目医療機器メーカーに行って開発をしてます山町です。よろしくお願いします。お願いします。それではプレゼンの方に移ってもらおうと思います。お願いします。修士1年の松原、先ほど言った通りなんですけど、今日簡単に自分がやってきたことと、これからしようとしていることを、簡単に紹介させていただけたらなと思います。で本当に昔のことから話し始めるんですけど、私、1992年4月21日生まれの広島県出身です。で高校は広島大学附属高等学校というところに入学してしました。でその時は体育祭や文化祭などの行事がとても好きで積極的に参加していました。この写真、実際に僕が参加した体育祭の時の演目の一枚の写真なんですけど、こういうふうに何人か集まって一つの形を作って、環境を楽しませるマスゲームという演目をやっていました。で、高校卒業した後、知能情報工学科の方に入学しました。学部生の時は白滝祭実行委員だったり、サークルに所属したり、塾講師をしたりなどしていました。かなり平均的な大学生活を送っていたかなと思います。でその後、研究留学ということで6ヶ月間留学をさせていただきました。その留学では、飛び立て留学ジャパンという国の文部科学省が出していただいている奨学金というのを利用していきました。
こちら大変面白い奨学金のシステムとなっているので、もし興味があれば、留学に興味があれば、ぜひ後で聞いてください。で、留学ではここにあるようなドイツ人工知能研究センターっていうドイツの研究所に行かせていただきました。その後、大学院ですね、そのまま大学院、普段の大学院に進みました。で、僕、この高校から、工学部に、進路を変えたんですけど、その理由についてちょっと説明させていただきます。この工学部に進んだ理由なんですけど、このさっき説明した体育祭で技術による改革ってかっこいいなと思うことがありまして、工学部に進みました。で、さっき見てたと思うんですけど、これ、みんなで一つの形を作るっていうものなんですけど、これって一人一人動き違うんですよね。例えば、丸から四角に動かすってなると、この四角の頂点側の人はもうめっちゃ走って動かないといけないんですけど、この辺の真ん中ら辺の人はほとんど動かないでいいみたいな感じで、全然一人一人動きが違うと。そういうのを昔は、というか以前は全員動きを一人一人手で頑張って書いていたんですけど、これを、先輩がソフトウェアを開発してくれて、今現在だと動く前と後の形を指定すれば、自動で一人一人の動きを作ってくれるようになっています。これにより制作作業が効率化され、また複雑な動きも可能になりました。で、またこの制作作業が効率化されたんで、時間が、その空いた時間、その代わりの時間というのを、服の衣装の制作だったり、後輩の指導だったりに当てることができるようになって、もうこの体育祭の演目自体のクオリティも上がってきたというふうになりました。僕はこれを見て、こうした技術的改革がみんなの役に立って一番かっこいいなと。またその文系の方々が話しているよりはもう技術で一発でこれで解決方法で示した方が一番生産的だなと僕はここの時に悟ったので大学で工学分野に進みました。でそれを引き継いで僕の夢は技術を用いて社会に貢献するっていうのが僕の夢です。そういう人材になるっていうのが僕の夢になっています。で、どういう方法でっていうことなんですけど、今は人間を保護するシステムの開発っていうのに興味、というアプローチで貢献しようかなと考えています。この人間をフォローするシステムってどういうものかというのを説明したいと思います。人間をフォローするシステムなんですけども、主に2つ考えていて、1つは仕事の委託、システムに仕事の委託をするっていうものです。こちら、例としてパワースーツと計算機を挙げるんですけど、人間が持てないものっていうのをパワースーツがあれば、重くて持てないものをパワースーツがあれば持てるようになると。そういうものだったり、自分では暗算で計算できなかったり、下で計算できなかったりする問題も、計算機に溶かしてあげれば簡単に答えができたりというふうに、自分にはできないものを何かシステムに与える。もしくは自分ではちょっと面倒くさいものをシステムにタスクとして渡すということで、人間を補助するというシステムが一つ、あるかなと思っています。で、もう一つは、自分を成長管理するものが一つあるかと思っています。本当にアナログなものでいうと、ジムのトレーニングマシンですかね。トレーニングマシンで、自分の筋肉だったり、また、自分の健康状態ですかね、を改善するように役に立つようなもの。このフィットビットって皆さんご存知かは知らないですけど、これ自分の運動能力っていうものを自分の運動量というものを測るもので、例えば、1日のうちにどれだけ運動したかっていうのを調べていくことで、この日あまり運動しなかったら、これだけ痩せるためにはもうちょっと運動しないといけない、もしくは、もうちょっと健康な状態でいるためにはこれだけ運動しないといけないっていうものを客観的に評価できるデバイスになっています。で、こういうものを、僕は、これではないんですけど、こういうものを開発していくことで、社会に貢献していければなと思っています。今実際に研究している内容では、このトレーニングマシンはちょっと当てはまらないんですけど、このフィットビットと似たようなもの、このフィットビットの英語能力バージョンみたいなものを研究して開発しようとしています。で、実際にその研究内容をちょっと説明させていただくんですけど、今、視点情報を用いた英語習熟論を推定という研究をしています。こちら、この画像にあるやつ、実際に使っている時の実際にはまだ完成してないんですけど、実際に使っている時の画像で、今、ディスプレイに英語の文章を映し出していて、その下にアイトラッカーっていう、この黒いアイトラッカーっていう機材がついていて、このアイトラッカーによってそのユーザーの目の動きっていうのを追っています。
でこの眼球運動を測定することで、その眼球運動を解析して、その英語能力を推定するっていうことをやっています。これはその英語能力っていうのは、英語能力が高い人は読むスピードが速かったり、英語能力の低い人は読むスピードが遅かったりみたいな特徴があると考えたので、眼球運動を測定することで英語能力が推定できるようになるのかと思い、こういう実践できるようになるのかと考えてやっています。でこれ実際にできるとどうなるかっていうことなんですけど、こういうふうに毎日の英語習熟論っていうのを、グラフ化できると思うんですよね。でこうなった時に、例えばああいうふうに、これ横軸が日にちで縦軸が英語習熟論なんですけど、このある一時の時に英語習熟量が下がっていれば、やばい、もうちょっと勉強しないといけないっていうふうに、その英語の勉強のモチベーションにつながったり、あと例えばこの英語習熟度が、勉強しているのに全然上がらなかったり、もしくは下がっていったりしていると、自分の今の勉強の方法が間違っているんだと認識することができたりというふうに、そういう用途があるかなと思って今研究しています。こういうふうに、人間の、補助になるようなシステムっていうのを、これから作っていければなと思っています。でそれにあたって、今実際に研究して、能力をつけているんですけど、そういう、人間の補助になるようなシステムを作る、人間を技術的に貢献できるような、社会に貢献できるような人材になるために、必要な能力ということで、今、専門的な知識と開発能力、そして英語能力っていうのを今、そうですね、大学のうちに身につけていこうと考えています。この専門的知識と開発能力っていうのは、僕の夢に向かっては必要だと思っていて、で英語能力っていうのは、やっぱりこういう開発をするにあたって知識っていうのはやっぱり英語の論文からやらないといけない。また日本だけに研究者がいるんだけど、海外にも優秀な研究者がいるので、その人たちと協力しないといけない。また日本だけがマーケットじゃなくて、海外に向けても、海外の市場の方が大きくて、そこに向けて製品開発を多分これからしていくので、そういう時に英語能力が絶対に必要だなと思って、今、英語能力を上げています。で、僕が思っているのは、こうした能力を学生のうちに身につけておかないと、社会に出てから機会を逃してしまうっていうのを考えています。というのも、例えば会社に就職して、働くってなった時に、専門的知識が全くなくて、英語能力も全然ないっていう人に、これから、君は若いから研究でもいいやっていうふうに仕事を任せてくれるかっていうと、そうでもないと思って、この学生のうちにやってきた部分を見られて、そのチャンスをいただけると思うので、僕の夢に向かっては今のうちに、学生のうちにこの能力を得とかないといけないかなと思っています。で、僕はこの能力をつける一つの選択肢として、さっきも言ったように、研究の留学っていうのをしました。研究留学っていうのをしました。で、こちら、実際の、研究留学中に毎週ミーティングに行ってたんですけど、その時のメンバーとの写真です。で、これ、留学を通して、この写真見て分かるように、大体研究所なんで、企業で、ミーティングのメンバーっていうのはほとんどおっさんというか、年齢層高め、最低でもドクターの学生ぐらいの、メンバーでミーティングをやらせていただいて、こうなってくると僕はこの時学部生だったんで非常に一人だけ未熟で、すごい、自分が未熟だなと認識させられたのと、すごい人がいるっていうのを認識できました、留学によって。で、これで思ったのは、後でそれです。あと、ここの研究所の近くに大学があったんですけど、そこでいろんな国の学生が勉強頑張っていて、すごい頑張ってるなと思って、かたや日本に帰って僕の周りに見ていると、すごいニコ動とかアニメとかを見ていて、こいつは勉強やってないのみたいな人多いんですけど、僕のサンプル数がちょっとまずいのかもしれないですけど、ってなると、ちょっと日本もちょっと頑張らないといけない、僕を含めてもうちょっと頑張らないといけないなと、留学を通して思うようになりました。で、考えたことなんですけど、研究開発をしていく上で、こういうめっちゃ頑張ってる学生とか優秀な研究者たちとも協力して研究していきたいなと思うようになって、また、留学を通して、日本を客観的に見えるようになったのかわからないんですけど、今から将来、日本の相対的な GDP って下がっていくなと思うので、この相対的に下がっていく中で、なんて言うんでしょう、
多分日本だけの市場とした開発とか、日本だけで研究していくっていうのは僕らが40歳頃になっていく頃には無理なんじゃないのかなと思っていて、そういう時にそういう海外の人と協力できない、海外のマーケットがどうなるか分かんないみたいな人材だと、不要になっている可能性もあるなと僕は思っています。これが留学を考えたことで、このことを経験してきました。で、留学の話で終了です。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは今から10分ほど時間を取りまして、クロストークにさせていただきたいと思います。何か質問とか、製品開発したものを海外市場に向けて目を向けるために英語が必要になる。英語が必要なのは分かってるんですけど、海外市場を狙っている理由はいまいちよく分かんない。そうですね。もしかしたら言葉足らずのかもしれないんですけど、個人的に一番海外市場を狙っていかないといけないと思っているのは、日本が将来的多分20年後とか30年後には世界の GDP ランキングでも多分8位とか10位とかもうちょっと下になってくるってなった時に、日本の中で売ったとしてもあまり大きなお金は手に入らないって考えてるんですよね。そうなった時に、世界を市場として商品を開発した方が儲かるだろうというのが一つ思っています。質問の答えになってないです。質問が、英語を勉強する人が海外にいるのかなと思って、日本人だから英語の勉強をめっちゃしたいと思ってて、GDP が下がっても英語の需要があれば、自分で賄える分のお金は日本でも稼げるんじゃないかなっていう。確かにそうかもしれないんですけど、でもそうなった時に、日本の中で開発したものと世界の中で開発したものってなった時に、多分世界の中で開発したものの方がコスト安かったり、あと、単純に開発費とかってかければ高いほどいい製品ができると僕は思っているので、そうした時にも日本の小さい規模の商品と世界中で開発した商品のお金で開発した商品ってなってくると、もう人材も変わってきますし、って考えると、海外市場を見た方がいいかなと思います。なるほどです。はい、僕も英語に関する質問なんですけど、今もざっくり英語を勉強しなきゃダメだなとか、英語でいろんな人と海外の人と協力しないとダメだなってなんとなく思ってるんですけど、で論理的には分かってるんですけど、あまりいまいち実感が湧かなくって、なので、スピーカーの方が外国行って英語を勉強しなきゃダメだなとか、海外の人と一緒に協力しなきゃダメだなと思った経験とかエピソードがあったら教えてほしいなと思います。そうですね、僕の経験でいうと、一番最初に英語が必要じゃないとまずくなったのはもう研究室に入った時で、っていうのも研究室に入った時に指導教官が外国人の先生だったっていうのがそうですね。今はもしかしたら3年生だったら指導教官が外国人かどうかもそうか、僕の後輩だからもう多分研究室に所属してるんですね。じゃあ皆さん研究室に所属してるんでしょうけど、いきなり海外の人と話せって言われたときに今まで準備してなかったのが当然できなくて、今はそういう機会に恵まれてないかもしれないので英語の必要性ってないかもしれないんですけど、いざ、いきなり来る時が来たので、僕の場合はその時に英語が必要だと思いましたね。海外の人と協力しなきゃなって思った経験があります。その話だと日本人とだけ日本語でやっててもいいのかなって思ったんですけど。そうですね、日本人と、その日本人とだけ研究をして、何か開発ができるかもしれないっていうのはもちろんそうなんですけど、英語がもしできれば、日本の優秀な研究者だけじゃなくて、もっと最先端の研究をしている、外国人の研究をしている人とディスカッションできたり、そもそも日本だけに優秀な研究者がいるわけではないので、そういう人たちと関係性を持てるっていうのは単純にメリットしかないかなと思ってます。やっぱり外国の人だって優秀でした。そうです。僕のここにいた研究所の人は本当に優秀だと思ってて、僕が初めてミーティングで自分の意見というか研究内容を言った時に、
この、まあ、2、3人こいつらもうずっと作業してて絶対聞いてないだろうと思ってたんですけど、そういう人に限って一番なんかクリティカルというか、なんていうんでしょう、一番最もいい意見をズバッと言われたので、なんかこいつ作業してたのになんでこんな意見が出るのかと思って。ミーティング上作業してるんですか？そうです。ありがとうございます。はい。海外の人と協力して開発できる人になるためには、語学の他に何か必要なものはありますか？多分、英語だけできるっていう人はゴロゴロいると思うんですけれども、そういう人たちよりも上に多分、は何が必要だと考えるでしょうか？まあ、その英語はまあ言語に過ぎないので、まあ、一番大事なのは自分がまあ自分の知識とかですかね、開発能力とか、まあ、自分が何を話すかっていう方が英語能力よりかは大事なんだと思っているんですよね。まあ、だからそうですね、まあ、そこは本当に、まあ、自分が何を話せるかっていうことだと思います。まあ、あとは多分本当に細かいことで言えば、まあ、英語でディスカッションして、まあ、それ失礼なこと言うとまずいなとか、ちゃんとリアクションを取れないといけないなとかいうのがあるんですけど、まあ、一番は自分が何をしゃべるかっていうことだと思います。なんか英語能力を測るので目の動きを見てっていう話をしてたと思うんですけど、僕らが小さい頃から例えば障害者の人たちがとか目の動きを見てそれを文字化してくれるような技術っていうのがあるみたいなニュースとか見たりしてましたけど、そういったものは僕たちがこう生活の中で使えるようなレベルまで商品化されてないじゃないですか。その技術はあるけど製品にならないというのは何かそこに乖離があると思います。でもなんかこう社会に貢献、世界に貢献したいと思ったら一つの手につがあるんだったら意味がないと思うんですけど、その間に何がある、どういうことを解決しないといけないかな。一つは、まあ、やっぱり、まあ、僕が今、まあ、一番大きな問題はこの視点に限ってはこのデバイスの値段の高さっていうのが一つあって、まあ、この今使ってる機材いくらか忘れたんですけど、多分300万円とかそれぐらいの値段の規模で。でやっと最近1万円でそのアイトラッキングできるぐらいのデバイスが出てきて、で、まあ、ハードウェアの問題は、まあ、1万円ならまあ何人か、まあ、ある程度の団体が政府かなと、まあ、例えば学校の企業とか学校に導入するとかできるかなぐらいの値段になってるかなと思ってて、まあ、あともう一つは、まあ、僕も今作ってることですけど、そういうハードウェアを使いたいと思うアプリケーションがまだ開発されてないっていう。アプリケーションというのはこれを使いたいっていうニーズがあまりないってことですか？そういう人があまり世の中にたくさんいるわけではない。まあ、というかそれを思わせるシステム自体がまだできてないっていうことが問題かなと思ってます。ただ、まあ、アイトラッキング自体が普及してないかっていうと、最近ではそのどのかわからないですけど、ジンズミームとか、ジンズミームってメガネ型のデバイスで目の動きっていうのが不足して、その自分の視線の悪さとか姿勢の悪さとか測ってくれるデバイスがあるんですけど、まあ、そういうのちょっとだけ普及するかなと僕は期待してます。なんか値段な気がしますよね。そうですね。多分なんか MacBook にアイトラッキングみたいなのが自分からついとったらアプリとかめっちゃ作るじゃないですか、みんな。そうですね。そう。でもつけれない値段が高いから正直なのかなと思います。ニーズがあるかどうかもわかんないですよね。そうですね。まあこれってデバイス代が1万円あったら商品化ってできるようなものなんですか？例えばその1万円の上にこう製造費用だったりとか研究開発費が乗ったりとかしてきて、で利益が乗ったりして、結局商品として売るときって結局100万ぐらいになるんだろうなと思うんですけど、その目標値ってどれぐらいなんですか？そのもうすごい希望でいいですけど、どれぐらいの額になったらいいとかっていうのがざっくりなって超シビアなねですか？もうあれマーケティングやってる。あ、そうなんですね。非常に企業の方っぽい質問をされてるなと思ってるんです。僕的には、もし僕が本当にこれを使うってなった時にプラスアルファでお金を払うかっていうと、
ちょっともう今の時代だと微妙かなと思ってて、っていうのもスマートフォンで例えば有料のアプリケーション買うかっていうとほとんどの人が買わないじゃないですか。だからほとんどの人が使うってなるとやっぱりもう値段がついてる時点で難しいかなと思ってて、その中でちょっとお金を払ってもいいよっていう人は確かにいるかもしれないんで、そういう人がいくら払ってくれるかっていうのは人によると思って分かんないですけど、大事だと思ってるのは、先ほどおっしゃってましたように Mac のMac に初めからついてるとか何かと組み合わせて出してあげると一番普及しやすいかなと思ってます。実際にその Mac のカメラでアイトラッキングをしようという研究もなされてて、そういうのがちゃんと成功すればいいなと個人的には思ってます。会社に入って、ごめんなさい、一つ会社に入ってすごい難しいなと思ったのは、大学とかでアイディアすごいいろいろあるんだけど、それを製品にするってすごい難しいなと思って、そういうのを大学の時に研究の中とかに考えれたらよかったなって最近思い起こすんですけど、ちょっと考えてみたいかなと思います。ありがとうございます。その英語能力というのは何をもって英語能力というっていうんですか？これはそれとあとその目の動きとのだから多分相関取れないとですね、意味がないと思うんですけど、だからそこをどういうふうにされるかちょっと技術的な質問ということですけど。はい。今の研究ではその英語能力って決めないといけないと思うんですけど、ここではTOEIC のスコアっていうのをその英語能力、英語習熟度っていうふうに決めていて、実際にはこの今使っているユーザーの TOEIC の最近受けた TOEIC のスコアっていうのを眼球運動から推定できないかなというのをやっています。推計とかだからいろんなレベルの人の目の動きを見て、それの相関をまず取ろうというそういうことですかね。そうですね。いろんな人の目の動きを見て TOEIC のスコアとの相関を取ろうと。でそれで